丸山権太郎の裏社会ジャーニーです。本日も皆さんと一緒に社会の裏側について勉強していきたいと思います。今回社会の裏側を教えてくださるのは、こちら天童翔子さんです。よろしくお願いします。はい、作家の天童翔子です。よろしくお願いします。以前にね、共通の知人を介して歌舞伎町でお会いしまして、はい、その時に、周りにいる人たちがね、なかなかな感じの人たちだったんで今日ね、じっくり話すにあたってね、なかなかの序結な感じでいらっしゃるのかなと思ったら、はい、意外とこうふわっとした感じで、内向的な感じとご本人はおっしゃっておりますが、はい、でもそんな天童さん、前回ちょっとお話を聞きました通り、はい、ヤクザの実施で、はいはい、まあ、組長の娘という特殊なポジションで、はい、育ってきたと、はい、まあ、昭和の時代とはいえ周りの目も厳しくいじめられたりもそういうこともあったけれども、はい、まあ、ご自宅自体は裕福だったよということだったんですが、ある日を境にどんどんこう転落が始まるということで、今回は昭和の時代の借金取りっていうのはなかなかにすごかったという話を、まあ、実体験を通していろいろ聞いていきたいと思います。そしてヤクザの家が借金とともにどういうふうに変化していったのか、そのあたりの裏側を勉強していきたいと思います。なんでこう借金になってったんですか。家が崩壊するほどの借金、お父さんは組長だし会社も経営してた、うん、順風満帆じゃないですか。なんでなんですか。そのやっぱりね、私が中学校2年3年生とかな、うん、まあ、傷害事件で捕まって鑑別所に行って教護院に行って、そこから卒業した時、まあ、もう16歳出てきた時に、これうちもうなんか危ないなって、もうそこで感じました。それは なんでかって言ったら、もうね、やっぱりね、家の中の空気がもう死んでるんです、うん、借金が多くなってくると家の中の空気も変わってるんですよね。で、大まかにどうしてそうなったかって言われたら、まあ、その当時組のことでね、いろいろトラブルじゃないけどあったので、はい、まあ、そこが大いに響いてっていうことはありますよね。それは実業の方ではなく、うん、組関連の方で借金が重なっていったっていう感じ。そういうことだと思います。自分の父だからいい風に言いたいわけでも何でもないけど、まあ、悪く言う形になるかな、まあ、お父さんにそれだけの経済的な力がなかったってことです。うん、うん、そういうことです。誰から借りてたんですか、お父さん。銀行とかそういうことじゃないですね。銀行も借りてたし、はい、闇金っていう言い方ですかね、うん、今で、まあ、そういうところか、もう借りれるところから全部借りてたと思います、うん、なんとなくでいいんですけど、肌感覚でいくらぐらい借りてたのかな、うん、いや、もう私には想像がつかない、わからない、ちょっとあれですね、まあ、ちょっとなんていうんですかね、団体が特定できてしまう兼ね合いがあって、うん、詳しくは言えないんですが、日本の裏社会を揺るがすような大事件がちょうど起きている時のお話でございますので、我々としてはお金のも必要だったのかなっていうのは分かるんですが、そのことを言ってしまうとちょっと組がある程度特定できてしまうということで、ちょっとこの辺はご勘弁ください。で、早速続いてなんですけど、お父さんは金策にもその頃走り回ってる感じだったんですか。まあ、もうそうだったと思います。だってそれまでに持ってた時計みたいなものとか、まあ、分かりやすく言った指輪だとか、うん、まあ、貴金属みたいなものとか、お金に換えられるものがどんどんなくなっていってるんですよ。家の中からじゃあいろんな価値のある高価なものとか、そういうのがどんどんなくなって、もうどんどんなくなっていって、うん、で、もちろんお母さんのものもどんどんなくなっていってる、はいはい、言わずしてももう分かるなみたいな、借金取りが直接押しかけてくるっていうのは、うん、あったんですか。来ました。それはどの辺のタイミングなの。ちょうどうちのお父さんが組を畳んだんですね、うん、まあ、ヤクザを辞めたんですよ、引退して、うん、ってなってたら、もうすごい来ましたね。それまではまだ来なかったんですか。いや、来てるのは来てるけど、まあ、ちょっと寄ったよみたいな、うん、ちょっと近くまで来たからねみたいな、うん、でも引退して畳んだ途端に、うん、いやだから困るんだよねみたいな、もう言い方がもうなんかもう変わってきてるっていうニュアンスが。それはあれですよね、やっぱ看板がなくなると全然違うってことですよね。そうなんです。それに結構ね、面白おかしく言われるんです。例えば、うん、いや
もともとはね、しのぎは達者だったかもしれんけど、まあ、所詮すんどるよなとか、うん、もう、笑いもんやな、こらなったらとか、そうやって人を、こう、もう、まあ、今でいうマウントじゃないけどね、うん、下にして、音を占めるようなことを言って笑いもんにするじゃないけど、あのもう私が一番忘れられないのは夏ものすっごい暑い時に家のエアコン全部外されて、うん、ガレージね駐車場のところにてんこ盛りにして捨ててるあるんです。使うわけでも持って帰るわけでもないのに外してるんです。本当すごい分かりやすい嫌がらせ。何の意味もないですよね。でも外すのも大変じゃないですか。ああでももうそれでも例えば二足三門でもその人がベンツを乗ってたとしたら、うん、そのベンツでさえ持っていくの、うん、捨ててもいいから借金があるのにベンツに乗って涼しい顔してるのが許せない。感情論になってるのね。もうすでにお金は返せなくても、うん、あなたたちのプライドを傷つけることだけでもしますよっていう。でもお金を取りに来てたのは、うん、やっぱその、うん、ヤクザの人だったり闇金の人だったり、うん、そっちの裏街道の人たちが直接来る感じだったんですか。ドストレートに裏の人だったら逆にそこまでしないんです。お父さんともともとまあまあつながってたりするから、うん、じゃない結構中間ぐらいの人がそういうことをする。そういう、まあ、いわゆる闇金っぽい人たちがそこまでやってきたって感じ。あのちなみにちょっと話戻るんですけど、お父さん引退した時っていうのは、うん、あの家族に伝えられたんですか。もう今日から俺ヤクザじゃないみたいなあのね、うん、お父さんは言わなかった。じゃあお父さんに聞いたことあるんですか。お父さんもう辞めたのみたいな。あ聞きました。お父さんもう辞めたのって言ったらもう辞めたよって。ちなみにお父さんって辞めた後、うん、そのなんか雰囲気変わったとか家にずっといるとかそんな感じだったんですか。結構ね最初辞めてすぐの頃は釣りにばっかり行ってました。一人で。うん、じゃ あ, あの借金対策とか特に。ああなんかもうねないものから取れないよじゃないけど、うん、もうだってどうしようもないでしょぐらいな感じ。もう別に返さないっていう開き直りではないけど、うん、まだいつまであのさっきあの前回お話しした大きな家に住んでらっしゃった感じ。ね私が19歳までです。私はもう少し早く一人暮らしをしてるんですけど、うん、その19歳の時にもう完全に差し押さえになっちゃって人手に渡っちゃった。結構あれですか当時っていろいろまあまあ法律もね適用ちゃんとされてなかったから、うん、むちゃくちゃな借金取り嫌がらせとかあったと思うんですけど、うん、やっぱり深夜に来たりとかそういうのもあったんですか。ありますよ。ありますあります。深夜でも朝方でもあります。何をするんですかその人たちが来て。いやだからお父さんいるって起きてるじゃないけど、うんうん、で結局お父さんはほら会社とかをまあ普通の仕事ができる人だったから、うん、要はまだなんとかかんとか取ろうじゃないけどまあ返してもらうじゃないけどね、うん、そのためにバーって追い込むだけではなくてじゃあどうしようこうしようってその案をちゃんと投げかけてくれるじゃないけど、うん、返す順番を俺たちの方先にしてくれみたいなそういう感じなんですかね。いろんなところから借りてたってこと。それがもうどういう状態だったかでも私にはちょっとわからないけど当時の借金取りのイメージだと、うん、肉体関係を求められて、うん、娘さんたちをねそういうお店で働かせたらチャラにしてやるぞぐらいのなんかよく上等句あるじゃないですかそれはねもう多分ね映画の世界だと思うけどほぼほぼ、ね、まあそれ近いものはありましたよ。私あったんですか。近いものですけどね近いそこまで露骨に言われたんではなくて、はい、まあそのお父さんがお金を借りてた先の人が、うん、私のことを気に入って、うん、まあもう付き合いましたよ。付き合ったんですか。付き合いましたよ。それで結構チャラになったんですか借金。そうですねその人のやつはお父さんにはその人は言わなかったけど、うん、その代わり私はその人が、まあ、違法薬物とかを私にとにかく勧めて一緒に、うん、まあ今で決めセクですよねをするそういう状態で私もその人にも依存する。何歳の時。16ぐらいから19ぐらいまででした。なかなかですね。はい。それお父さんはそのことは気がついてる。あ知らなかった。だって私はもう一人暮らしとかしてたし、うん、噂が耳に入ることもない
と思う。だって普通に会うのはラブホにパッと行って、でもうそういうことしたらもうじゃあってもうすぐに私は自分のマンションに帰る、その人はその人は別になるみたいな、別に2人でデートするわけでも何でもないから外歩いたりとか、でもなんかそういうの聞くと、うん、悪い道に行ったっていうよりは家族を救うために自分から選んだって感じですよね。まあそこそんな綺麗な表現じゃないけど、私はバカだからこうするしかないのかなみたいな、単純だから他のことを考えられなかった。まあ離れるきっかけも何回かあったはずなのに、結局私はそのまあその薬物にももう依存してる、そのお金のことでも彼に依存してしまってる、まあ言い換えたら自分の人生を丸投げしてる、相手になんかどうにかしてもらおうじゃないけど、うん、何にもできない子だったんだなっていう。だからその人が悪いっていうより私に問題が、うんうん、なかなかでもあれですね、天童さんちょっと自分に対してもすごく厳しいところがあるんだなってちょっと思いましたけども、うん、ちょっとじゃあ話のテイストを変えましょう。この豪邸を、まあ、差し押さえられた後ですね、うん、どういうところに今度は家族の拠点っていうのが行くことになるんですか。その当時はうちの、まあ、末っ子の妹が、まあ、高校に通ってたから、うん、高校に、まあ、通えるところに変わろうってことになって、うん、借りたところが、まあ、普通の2階建ての借家なんですけど、上に2部屋、6畳の2部屋があって、1つが妹の部屋、1つはお母さんの部屋、うん、だけどお母さんの部屋は天井からシロアリがポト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 落ちてくるんです、うん、もうだいぶ虫が食ってるみたいで、そこでは寝られないからポトポト落ちてくるから、うん、お母さんは台所のなんか隅の方でいつもなんかタオルケットみたいなだけで寝るんですよ、うん、もう想像がつきませんか、その暮らし。そういうところしか借りられない、そこ以外のところに引っ越すこともできない、うん、そこが私たち家族の家、うん、瀬野さんはそこには一緒に住まわれたんですか。うん、住んでないです。私はもうずっと別にマンションで借りて、うん、出てってもう自分で。その時に実家に残っていたのはどういう、お父さんとお母さんと妹さんだけなんですか。そうです、お兄さんはもう別にちゃんと暮らしてて、でお姉さんももう別に、うん、うん、そうするとずっとお父さんと共に歩んできたお母さんの苦労ってなかなかだと思うんですけど、そういうお母さんのそういう苦労している姿っていうのは記憶にありますか。すごくあります。朝から晩まで働いてるんです、うん、でもう手なんかも先がもうパカパカにこう割れてるんです。赤切れじゃないけど、うん、よく働いたりするから手を使ってるから、いつもお昼ご飯とかそういうのが6個入りの100円のなんかロールパン、いつもそればっかり食べてるので、お母さんなんでそれ好きなのって聞いたら、だって安くて量がいっぱい入ってるからって言ったの。もうわかるでしょ、なんか私子供の頃からずっと思ってたのは、お金持ちになってお母さんを楽させてあげようって、お家を買ってあげて私と一緒に暮らそうって、お父さんがいないところで私が助けてあげたかったの、うん、お父さんがお母さんばっかり困らせてるっていう、私はそういうふうに思ってたから、うん、でもそんな暮らしなのにお母さんが亡くなる少し前に私にこう言ったんです、うん、お母さんはねお父さんと一緒になれてよかった、お父さんが一緒で幸せなんよって言ったんです。私には分からなかった、何が幸せなのかは分からなかった、うん、晩年というか、うん、まあ、僕らはね、これ本読んでるんでどういう年で亡くなられたか分かるんですけれども、うん、その借金生活になってから数年で、ね、3年ぐらいですね、3年後に、うん、だからそれまでやっぱりそのいい暮らしをしていてのその落差っていうのはすごかったんだろうなと。お母さん自身はそういうふうに言ったってことは、天童さん的にはうん、お父さんをそれでこうなんていうんですかね、許すってわけじゃないですけど、そういうきっかけになったの。っていうかね、許すとか許さないっていうよりも、うん、嫌いではないけど、うん、私は付き合うとか結婚相手とかこれから先にも絶対お父さんみたいな人は選ばないと思った、その時に。お母さんはそう言ったけど私には理解しきれなかった。お父さんとお母さん
じゃあその借家に行ってから割とその会話というか一緒に過ごす時間増えてた。増えてて、うん、すごくなんかよく一緒に話したりとか、一緒にテレビを見るなりなんなり、その仕事がね、うん、お母さんの合間ね終わってる時とか、そういうのは過ごす時間は多かったみたいですね。2人はじゃあその晩年というか、うん、なんかお父さんと最後どういう話をしてたとか覚えてますか、お母さんは。そこに私はいたわけではなくてわからないけど、ただ、うん、そのお父さんとお母さんではなくて、お母さんがそうやってお父さんのことを言って亡くなりましたよね、うん、でお父さんが今度お母さんが亡くなってから言って、お父さんが私に言ったのは、いや俺はなってうちの、ね、お母さんと、まあ、口論ね喧嘩することもあったけど、それでも一番可愛いやつだったって言ったんです。お父さんとお母さんは形がどういう風に崩れようが何をしようが二人の形は崩れないもんだったんだなっていうのは思いました。ちなみにその借家とかに金返せとか、うん、そういうビラとか貼られたりとかしたんですか。さすがにね、そのビラっていうのは借家の時になってからはもうないんですよ。でも結局最終的にはもうお母さんが亡くなる、お父さんが亡くなるってなって、もう借金も消滅した形、うん、でももう法的にもうちお父さん例えばもう自己破産の申請してますからね、きちんと。だからもうどうしようもないっていう、それはもうないところからもう取れないから。さすがに今思うと、うん、その当時の借金取りってやっぱすごかったですか。ね、借金取りもすごいけど、私が思ったのはやっぱりその、まあ、その家業系のね中身っていうのはやっぱ蓋を開けてしまうと、もう私はまあもう覗かない方が良かったかなと思ってます。なんかこう具体的に実際に見た家業の世界っていうのは、うんうん、天童さん的にはどういう世界に見ました。やっぱりね、もう本当思想の世界だなっていう、親分のためだったらもう本当何でもしますじゃないけど、その忠誠心の強さ、本当男の人にしかない感覚の思想の世界かなと思う。そういった形で、ヤクザの世界と、まあ、昭和の、ね、借金取りの世界と両方こう、クロスするところを体験してきた天童さんですが、さまざまな経験をして今は作家として活動されていますが、まあちょっとね先ほどからちらちらとこうそれの方にこう見えておりますが、次回ね、この辺りのお話をねちょっと聞いてみようかなと思っておりますので、そちらの方も皆さんお楽しみに。マリアマ・ゴンザレスの最新刊「危険地帯潜入調査報告書」現在好評発売中なんですけれども、その発売を記念して、共著者の村田ラムさんのイラストを完全オリジナルでですねデザインした T シャツ、これ各種イベントで好評だったので、今回サイトを、作ったのでそちらの方でね販売してみようと思います。販売サイトのリンクは概要欄に貼ってありますので、ぜひそちらの方からお買い求めください。